the people. So I'm proud of all the young fighters that's on the rise. Absolutely. 今の質問はですね、殿堂入りおめでとうございます。そしてこのまま、引き続きこうキャリアを終えてもエキシビジョンでボクシングを、に注目を集めてくれることに対して、すごく感謝しています。そこに対して、のフロイド・メイウェザー選手のコメントは、ボクシングエキシビジョンをみんなに知ってもらいたい、世界に知ってもらいたいのは、このボクシングのエキシビジョンを開拓したのは俺だと。みんなヘッドギアでつけてエキシビションだなんちゃらかんちゃらやってますけれども、俺のスタイル、こうやって世界中を、虜にしてやり続ける、これを作り出したのは俺だということを世界中の人にみんな分かってもらいたい、そして自分が可愛がっているデミン・ヘイニーが23歳で、チャンピオンになりましたが、まあ、自分は21歳でなっているけれども、こういった後続の若い選手たちが自分が可愛がって手塩時間かけて育つ選手たちが、どんどん世界に出ていく、どんどん勝っていっているということに関しては本当に誇りに思うし、誇らしく感じています。だからこれからどんどん若い選手たちを育てて彼らが世界に羽ばたいていくのを楽しみにしています。You know, I like to talk about the sport of boxing. You know, what's going on in today's time in the sport of boxing.